演舞開演。どうも、本日はこちらファミリーマートつけるフジパンコラボピザパンを食べてみたいと思います。このピザパン、なんかパインとアップルって書いてあるんですよね、ここに。なんでフルーツピザなのかなと思ったら、なんか具材には大豆ソーセージとかオニオンとか書いてありますし、普通にピザパンなんですよね。フジパンのピザパン確か前に食べたことあるんですけど、それにアップルとパイン、どうなんだろう。なんか一旦目に入った時に思わずえって思っちゃいましたよ。なので買ったのですが、見た目はこんな感じですね。そして中身はこんな感じ。普通のピザパンのこの辺りは変わらない気もしますね。では食べてみたいと思います。いただきます。確かに困惑しましたけど、食べてみると意外と具材を見た時はえ思ったと思ったのですが、食べてみると意外とパインの甘酸っぱさ、リンゴの甘酸っぱさがピザパンの味に深みを与えていて、単なるピザパンとはまた違った美味しさがありました。トマトだけだと酸っぱいのイメージはするんですが、そこに甘みがうまく入っているような感じですね。なのでこちらの定食させていただきました。ただ甘いのがちょっとという方にはあれかもしれませんね。ホタルはな、仏を導くやこの夜に、ホタルの光に仏様が導かれてくるのかもしれませんね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。演舞閉演。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。